皆さんこんにちは、大串です。この動画はですね、森田先生が書かれた TOEIC L&R テスト品質英単語という単語帳の中のチェックテストの1番の6の解説となっています。解いていない方もですね、この動画を見ながら一緒に進めていただいてもいいと思います。では解説に行きましょう。ではいつも通り選択肢から見てどういう種類の問題なのか判断できるか見ていくと、選択肢には Look、Review、Talk、Go がありますね。でこの4つを見た瞬間に、あ、これもしかしたら自動詞か他動詞かという観点で解ける問題なんじゃないかなと思ってほしいんです。自動した動詞について軽く確認しておくと、自動詞というのは後ろに直接目的語を取ることができないような動詞のことでした。まあ取る必要がないというパターンもあるんですけど、まあ取りたくても、直接後ろに目的語を置くことができません。ですからですね、自動詞が目的語を取りたい場合というのは必ず前置詞の助けが必要になってきます。一方他動詞は後ろに直接目的語を置くことができる動詞のことでした。その観点を持って問題を見ていくと、今回問題の後ろは The Draft ということで、その原稿という、まあ目的語が直接後ろに来てますよね。つまりここの空欄に入るのは他動詞だよということがわかるわけです。ここでもう一度選択肢を見ると、 A の Look は自動詞ですよね。で Talk も自動詞です。 Go も自動詞で、唯一 B の Review だけがですね、他動詞として後ろに直接目的語を取ることができるので、答えとしてはすぐに Review を選ぶことができるんです。ではここで答えとなった Review について詳しく見ていくと、リビューというのは語源的にはですね、リとビューの組み合わせからできていて、リというのはですね、再びとか繰り返しという意味でここでは使われています。でビューというのはね、皆さんもよく知っている通り、見るということですから、リビューの中心の意味としては再び見るという感じのイメージでつかめば OK です。でこのリビューは動詞と名詞の使い方があります。動詞としてはですね、まあ先ほどの再び見るというところから、見直すといった意味になったりとか、もしくは、再検討するなんていう意味になるわけです。で、これが名詞に、変わればですね、見直しとかですね、再検討という風になるわけですね。で、我々が普段カタカナ語でレビューというとですね、何かこう作品の批評だったり、そういったことを表しますよね。当然、その言葉はこの英語のレビューから来てるわけですから、動詞であれば何とかを批評するとか、もしくは名詞であれば批評という意味で使うこともできます。で、今回でいけばですね、後ろには The Draft、その原稿という言葉があるわけですから、まあその原稿を見直すといったような意味で使われていると思えば OK です。今回、他のものは全て自動詞と言いましたけれども、まあそれらの使い方についても詳しく見ておきましょう。まずは Look からですが、Look に関して、まず、とにかく有名なのが Look at という at という前置詞とセットで使ってですね、何とかを見るという意味で使う用法があると思います。また、look for、この for は追求、まあ何とかを求めてという意味なんですけれども、何とかを求めて、何かを、ものを求めて見るというところからですね、何とかを探すという、まあ look for というイディオムも非常に有名でしょう。また、TOEIC のために覚えておきたい、まあ look の重要なイディオムとしては、look into というものがあります。まあこれはもともと into、まあ中へですから、まあ中をこう覗き込むような、イメージがある単語なんですが、そこからですね、何かこう物事とか事件とかそういったことの中を深く見ていくというイメージから、何かを調査すると、詳しく調査するという意味で使うこともできます。で、これの言い換えフレーズとしてですね、非常によく狙われるのは、investigate です。これも調査すると、いう意味で非常によく出てくる単語ですから覚えておきましょう。次は go についてですが、 go というのもですね、まあ前置詞とセットで使う、まあ例えば go to どこどこなんていう形でどこどこへ行くというのは、まあ非常に有名ですよね。でさらに今回、プラスアルファで覚えておいてほしいのは go into というイディオムなんです。でこれもですね、もともとは into なんとかの中に go 入っていくと
いうイメージなんですけれども、そこからですね、先ほどの look into と似たような感じで、なんとかを調査するという意味で使うことができます。で、これはまあ、先ほどの look into であるとか、investigate と、まあ、ほぼ同じと思っていただいて構いません。また、この go into は、何かの中にぐーっと入り込んでいくっていうイメージからですね、何かをとにかく詳しくやるっていうイメージがあるんですね。で、それでよく使われるのがですね、こう、詳しく説明するなんて意味でもよく使われますから、これも覚えておくといいでしょう。次は、talk についてですけれども、talk で有名なのは、もちろん、talk about。まあ、前置詞の about とセットに使ってですね、なんとかについて話すっていうね、後ろに話題を持ってきて、使う用法は有名だと思います。この about が of になることもあるんですけれども、まあ、基本、about のことが多いので、まずは talk about で、なんとかについて話すは覚えておきましょう。また、後ろに話題ではなく、人を持ってきて、誰々と話すとか、誰々に話しかけるという意味で使う場合は、前置詞の to であったりとか、もしくは前置詞の with を使えば OK です。で、先ほども言った通り、基本的に talk というのは自動詞で前置詞の about とか of とか to とか with と、セットで使うんですけれども、実は、他動詞として使う用法もあるので、これは注意しておきたいところです。talk の他動詞としての使い方としては talk 人 into、ing、まあ、同名詞ですね、もしくは名詞という形で人にほにゃららするように説得するという意味で使うことができます。で、これ、逆の意味で使うこともあって、into ではなくてですね、into の部分が out of になると、逆の意味ですね、人になんとかしないように説得するという意味で使うことができます。これ TOEIC ではあまり狙われることはないと思うんですが、まあ会話であったりとか、もしくは受験では非常によく狙われるものなので、ぜひ覚えておいてください。この説得するという意味の TALK に関連して、説得納得系でもう一つ、TOEIC でよく出る単語を覚えておきましょう。それがこの CONVINCE です。この CONVINCE というのも、まあ人を説得納得させるとか、まあ、もしくは確信させるといった意味で使われる単語です。この convince いくつか使い方があるんですが、先ほどの talk と同じでですね、人を説得してほにゃららさせるという意味にする場合は convince 人を to be という形にして使うことになっています。ですからこの形であれば人を説得してほにゃららさせるという意味だと思えば OK です。またあと2つ重要な使い方を押さえたくてですね、convince 人 of 事柄とか convince 人 that 説なんていうものを持ってくるとですね、人にまあ of 以下であったり that 以下を納得させるという意味になります。でですね、この形はですね、単純にこのそのままの能動の形だけではなくて受け身になってですね、 be convinced、まあ、つまり納得させられる、まあ、確信させられる、まあ、つまりは納得するとか確信するという意味になるんですが、でその後に、受け身になっているので直接 of 事柄であったり that sv を持ってきて、事柄について that sv、まあ、that 説の内容について納得をする、確信するという意味でもよく出ます。つまり、受け身の形でもよく問われますから、それも頭に入れておいてください。では問題部分以外で重要な単語について拾っておくと、先ほど言った draft、まあ原稿というのはもちろん覚えてほしいんですが、もう一つ今回この publication という単語について見ておきましょう。これの意味としてはですね、名詞として本とか雑誌などの出版であったり刊行という意味、またはその本とか雑誌自体を指すこともあって出版物という意味も表せる単語です。ですから publication dateといえば、まあ本とかね、雑誌などの刊行日という意味になるわけです。ついでに publication の類義語についていくつか見ておきたいんですが、まず public という単語から見ていきましょう。で、実は public のこの public の部分が人々のことを表すんですね。で、これを知っておくと意味をつなげやすくてですね、まあ public の意味としては、形容詞として公共のとか一般の人々のという意味ですが、これまさに人々という意味が含まれてますよね。みんなが使えるとかみんなのって意味ですから。で、名詞としてもですね、the public、まあ the をつけて the public で
一般の人々という意味もありますが、これはもうそのまま人々ということですから、イメージがつきやすいでしょう。そして publicize という動詞があるんですが、これは何とかを宣伝するとか公表するという意味です。まあ、これもですね、宣伝とか公表といえば人々の目に触れるようにするということですから、人々が関わってますよね。で、それのまあ名詞がですね、publicity ということで、宣伝公表という意味で押さえればいいでしょう。また publish という動詞もあって、これがですね、何とかを出版するとか刊行するという意味になってますが、これが先ほどの publication の動詞形だと思えばいいでしょう。当然この出版するというのも、まあ本とか雑誌が人々の目に触れるようにするということですから、イメージがつきやすいでしょう。最後に文全体の意味を確認して終わりましょう。 I need to review the draft before the publication date ですから、私はその刊行日までに原稿を再び見返す、見直さないといけないという意味だと思えば OK です。解説は以上となります。ご視聴ありがとうございました。Make sure to give me a thumbs up and subscribe to my channel. See you next time. Take care.